次です。その先、料金所です。皆様おはようございます。キスジャガーです。令和元年の2019年12月22日日曜日6時55分です。夜が明けたばっかりですね。おはようございます。今岸和田北から乗りまして、阪神高速4号湾岸線泉佐野方面ですね。これを今日は阪和道有田インターやったかな、そっちの方まで行こうかと思います。目的地有田インターってことかな。目的地調べてから出ろよみたいなね。まあ走りながらやります。カメラ映り込んでいやいやわーっていうことがあんまりないかと思います。トンネルの中入るとね、ライトでどうしても逆光になるので、トンネルぐらいかな。あとカメラがね不安定ですね、非常にガタガタ。振動の方もねちょっと取り付け位置をなるべくセンターに持ってきてるんで、ちょっと振動が激しいかもしれませんが、振動っていうよりは勝手にね切れよるんですよね。何を思って切るのか、いつも熱で温度上昇で強制シャットダウンされるので、今日はちょっとエアコンの吹き出し口で寒い風を当てて温度上がらんようにしてるんですけども、温度上昇とかも理由はいらないみたいですね。勝手に切れる、とりあえず切れる。インター乗る前に2回切れましたけどね。もう次からですね、シャープのアクオス本は買いません。こんなもん10万の値打ちありません。はい、お約束のシャープディスリーでございます。南の入り口ですね。岸和田北から私乗りましたけど、岸和田南も入り口あるみたいです。
貝塚出口です。貝塚出口、あ、時間言うの忘れてたね。忘れてないか、忘れてないね。貝塚出口です。阪神高速4号湾岸線南向き泉佐野方面行き、今貝塚出口を越えました。制限速度80キロです。あの料金所とかの手前だけやと思いますね。減速は60キロになったりしますのはね。料金所、本線料金所とかでもない限り、あの湾岸線と名の付く阪神高速ほとんど80キロですね。ほとんどの区間変わった時だけあの気にしてください。はい、7時になりました。7時、改めておはようございます。2019年12月22日日曜日、7時ちょうどになりました。もう夜明けはあの10分20分前ぐらいにドア開けたんですが、曇っておるためちょっと暗いですね。お天気快晴の方がね、絵的には絵面的には綺麗なんですが、まあ、これぐらい曇っていてくれた方が編集は楽ですね。快晴で晴れすぎてるとフロントガラス反射しまして、映り込むんですよ、いろんなものが。私の姿が映り込んでみたり、車内に置いてるものが映り込んだり。なのであれです、編集の時にね、モザイクが入れられないもんだから、もう文字を無理やり考えて文字をかぶしてみたりとか、ずっと文字出し続けてね、隠し続けるみたいな、そんな編集をしないといけないという面倒くさい。まあ、今日はトンネルの中はそういうことあるかもしれませんが、これぐらい曇っておいてくれたら文字で断幕しなくていいかもしれないですね。車も毎日ちょっと変わるので、カメラの取り付け位置とかそんなもう毎回毎回変わるんですよ。でちょっとえげつなく振動が出てみたりとか、吸い込みが激しかったりとか、それはもう車によって取り付け位置が違うので、はい、泉佐野北出口です。泉佐野北出口、まあ、この辺は出口ばっかりですね。次入ってくるのどこかな。見た感じさっきの私が乗った岸和田北から他に入り口あったっけ、岸和田南があったんかな。まあちょっと編集するときにまた気がついたら入れるようにしましょうか。もう調べないとわからんような感じだったらもうスルーしますんで、ご容赦ください。湾岸線泉佐野の方面行き南向き、まもなく終点ですね。右手に見えてるのが台風かなんかの時に破壊された、関空に渡る連絡橋ですね。タンカーが座礁してね、座礁っていうか道路と電車の線路と連絡橋にあるんですけれども、あれを潰してくれたおかげでかなり長いこと工事かかりましたよね。この前の背の高いビルあれなんやろね。はい、とりあえず泉佐野南、こちらが最後の出口かな。最後の出口ですね。阪神高速4号湾岸線、ここまでのようですね。
幹線か上の方あっちまで4号幹線続くんかな。あっち関空道よね今の。やっぱりここまでやね。はい、この先、700m 先右手に登っていくのが関空に渡る連絡橋の方ですね。はい、80キロでしたから こっから60キロ、制限速度60キロになります。今見えてる右車線の車ほとんど右手関西空港入ってるみたいです。はい、空港行く方は右行ってください。和歌山行く方はこの一番左、本線ではなくこの側道みたいにして一番左入ってください。和歌山方面臨空ジャンクション、臨空ジャンクション。すみませんね、喉が調子悪くて悪い声で失礼いたします。観覧車もあるんやな、流行ってんのかな。臨空って書いてある、臨空タウン駅。この先合流があります、注意してください。空タウン駅の駅ビルなんかな、あれ背の高かったやつも結局何か分かりませんね。ワシントンホテルちゃうかな。まあいいや。はい、関空から浜戸に向かって走る車に今ご注意くださいということで本線合流いたしました。これがね、関西空港自動車道、関空道と言われるやつです阪神高速4号湾岸線は泉佐野南出口で最終です。そこから先は関空道ですね。今走っておるのは関空道東向き、阪和道向きで走っております。真下を通っておる国道が481かな、国道481やな。はい、制限速度80キロです。この辺りで国道26号線をまたぎます。この真下国道26号線が走っております。乗っております車はオートクルーズがついてないんですよ。遠いところ行ったりするのに非常に邪魔くさいというか、今時の車オートクルーズぐらいつけて買えよっていう新車でね、買うときになんでオプション外すんやろね。運転手の負担とかどうでもいいっていうね、その会社の姿勢がケチくさいわ。負担がどうでもいいんであればスピードもどうでもいいっていう風にやってくれたらいいんやけど、スピードは76キロ以上を4秒以上やってしまうとボコボコにどつき回されるんでね、会社に。スピードめちゃくちゃやかましいんですよ、うちの会社は。だから前も横もどこも見て走ってません。常にスピードメーターとにらめっこして運転しております。はい、泉佐野ジャンクション3キロ、和歌山読めんかった。ごめんなさい、文字で出します。いらんこと言うてる間に、読まないかんやつを読んでない。この関空道、入り口ばっかりで、出口がないですよね。浜戸行くまでちょっと出口なさそうですね。入り口もばっかりっていう割に1箇所だけなんかな。後ろからハイビームで車を見たかったのがいるな。およそ2キロ先、料金所です。はい、泉佐野ジャンクションまで2キロ。泉佐野ジャンクション、さっきのやつが泉佐野ジャンクションかなと思ったけど、あれ何やったっけ、リンクジャンクションやったかな、関空ジャンクション、リンクやったな。
さっきまで海の真横を走っとって、ね、あの関空の辺りも思いっきり海やったんですけど、もう今こっち向き向いてますと山しか見えません。およそ1キロ先、料金所です。その先、合流があります。注意してください。喉がいからもね、喉んでほしいね。はい、500メーター先、あの本線料金所あるんですが、この料金所で十分速度落としてしまうと、料金所出た後の坂が登らなくてね、これもう本当にトラック泣かせというか、仕方ないんですわ、遅いのは。2車線じゃなくて1車線なんで、後ろをついてくる乗用車もイライラするかもしれないですけど、勘弁してください。でここで例えば20キロまで落とすでしょ。この先の坂ね、乗用車はスイスイ行くんですけど、荷物を積んでおるトラックやトレーラーめちゃくちゃしんどいんですよ、これ。この坂まあ登らない、緩く見えるかもしれないですけどね、しんどいですよ。まもなく、はい、左が貝塚方面、大阪方面、右が泉南和歌山方面となっております。阪和道、関空道、今の上野号やったっけ、あの料金所で終わりまして、今から阪和道の南行き、和歌山方面行きに入ってきます。佐野ジャンクションです。泉佐野ジャンクションの時点で、7時11分ですね。7時11分です。阪和道南行き、和歌山方面行き、白浜方面行き、制限速度80キロだったかと思います。泉佐野ジャンクションから阪和道に入りました。2019年12月22日日曜日7時12分、おはようございます。阪和道南行きの和歌山方面行き、次なんやろ、阪南かな、仙南、阪南、どっちやろ。和歌山方面大変久しぶりなんですよね。下手したら半年ぐらい走ってないんじゃないかっていうぐらいね。仙南4キロ、和歌山ジャンクション12キロ、和歌山26キロと出てました。制限速度80キロです。はい、68.3 キロポスト、 68.4 キロポスト、これ松原から68キロっていうことかな、多分松原が 0キロ地点になるのかな、だと思います。カメラでは山しか映ってないんですけども、右の方を振り向くと山の切れ目から海が見えてますね。そんなに海が遠い場所ではございません。
細身運転というやつです。トンネルが恐怖やね。また映り込むちゃうかな。これ仙南出口 1.5km で、このトンネルは高倉山トンネル 920m。 トンネルの明かりでね、フロントガラスに反射して、私の姿が幽霊のように映ってるかと思いますが、ご容赦ください。作業着のまま運転っていうよりは、防寒着に着てるんで、ちょっと紺色っぽいやつなんですが、外で着るような分厚いジャンパー着てるんですよ。カメラ冷やさないかんからね、涼しくというか寒くしてるんで、車の中を。だから映り込みがちょっとマシかな、暗い色なんで。制限速度80キロです。阪和道南行き、和歌山白浜方面行き、仙南阪南出口。仙南か阪南かはっきりしてほしいね。仙南出口です。7時15分になりました。ここは入り口はないのかな。だけ浜道ってそういう道路、そういう道路か、ね、三原も北では出れるが南は出れないとかそんなんですもんね。仙南出口ありますけども、入り口は反対方面だけっていうことかな。またトンネル、雨山トンネル 250m。 80km の道路やけど、ゆっくり走ってるわ、前の車も。私の車が追いついてしまうからね、勘弁してよ、もうちょっと出してよ。制限速度80キロの道路なんですが、私の車は76キロ以上を4秒やるとアウトなんで、80キロも出せないんですよ。その車がね、これくらいのペースで追いついてしまうということは、70切って走ってんのかな、これ。で、追いついたから抜こうかなとするとアクセル踏むんですよね。そうなるともう抜けない。で、戻ることもできないみたいなことになるんで、そういう追い越し妨害はやめましょう。やめてくださいね。来ますよ。一旦落としてくれるかな。もうこんだけ追いつかれたらいいやろ、浮かさせてくれ。今頑張るんじゃない。アクセル踏んでるね結構。横田さん、ハイラインの横田さん、アクセル踏まんといて。抜けない、まだ左入れない。迷惑な運転だ。追い越し妨害はね、交通違反になったと思います。何回か言ってますが、ちょっと一回ウィキペディアで調べて、違反が何点なのかとか調べないかんね、一回ぐらいは。まあ煽り運転とかああいうのばっかり、世間で話題になってますが、追い越し妨害するのも違反なはずです。私が勝手に思ってるだけかもしらんけど、ちょっと調べてみてくださいよ。追いつかれた車が追い越しにかかってきた車を、
アクセル踏んだりしてね、あの追い越しを妨害するっていうのその行為が違反とされてるはずなんですけど、はい、和歌山北10キロ、和歌山12キロ、海南東22キロです。これ読み上げとかんとね、後で字幕に文字に起こすときに何回もカメラスローで再生して見えにくい看板を一生懸命見ないといけないような作業になってしまうので読み上げておきました。しまってるのでこの動画はアウトになるかもしれないですけどね、まあ仕方がない。この辺っていうところまでしか合わせられないんでね、微調整で3秒単位ぐらいで微調整できたらいいんですけど、もう指でちょっと触ったらすぐ 2,3 分動いてしまうみたいなね、1時間の動画とかやったらあれです、3分をカットしたいのにちょっと触っただけでもう5分ぐらいずれる、大味というかね、雑なんですけど。なのでね、細かいカットができないんですよね。まあ和歌山ジャンクションもうすぐですね。和歌山ジャンクションからは京奈和道に行けます。京奈和道無料やったかな、あの区間は。忘れましたけれども。忘れましたというか新しいんでね、あんまり通らないしね。広川パーキングサービスエリアか、3キロ、噂やったっけ、33キロ。また文字で出しましょう。はい、和歌山ジャンクション、左が無料区間、京奈和道、岩出橋本方面。まっすぐが、阪和道、和歌山白浜方面。この坂、急な下り坂なんでご注意ください。制限速度80キロなんですけどね、カーブしておるし急やし、あとあんまり気にされないかもしれないですけど、今日はそんなことないけれども、この辺りね、どういうわけか結構風強いんですよね。いや、山の間やからかなんか知らんけど、突風っていうかね、すごい速も速いというか、強い風が吹きつけるみたいな感じするんで、風はね目で見えないんでね、木がよっぽど揺れてるとかやったらと思う。見えないから気がつかないかもしれないけれども、まあ海の風なのか山の風なのか知らないけど、結構な風が吹いております。今日はそうでもなさそうですけどね。
紀の川サービスエリア、現在時刻7時24分です。阪和道下り線南行き、和歌山白浜方面行き、紀の川サービスエリア下り線です。7時24分この先合流があります。注意してください。北2キロ、和歌山4キロ、和歌山南8キロ、白浜87キロ。和歌山南というのはスマートインターかな、つい最近できましたね。つい最近って言っても、私が半年ぶりぐらいかな、これ和歌山方面の。1年、2年経つんかな、わからんけれども、まあそれにしても最近の話です。日曜日の朝なんで何も止まってなかったけど、今の左にあった広くなってるところ、あそこによくねトラックとかよく止まってるんですよね。サービスエリアあるんやから、サービスエリア止めたらいいのにね、でいつも思いながら走ってます。高速道路の本線止めたらあかんやろ。本線っていうか路肩にしろね、広いからって言って止めていいのか。はい、和歌山北出口、これ入り口はね反対方面しかないんじゃないですかね。南向きの入り口じゃないと思います。和歌山北出口、はい、7時27分です。北を越えて紀の川を渡ります。2019年12月22日日曜日7時27分、今現在紀の川を渡っております。阪和道下り線南行き、白浜方面行き、まもなく和歌山インターです。和歌山インターです。下り線の出口、南行きの出口、和歌山は、インターですので入り口もございます。この先合流があります。注意してください。はい、和歌山インターの下り線入り口です。速度
度80キロ、半は自動車道、山南まで3キロ、海南東10キロ、白浜83キロです。現在の地点が 89.7 キロポスト、 89.8 キロポスト、おそらく松原から 89.9 キロだと思います。はい、90キロ、松原から90キロぐらいですかね。ここまで新しくできた和歌山南、ETC 専用のスマートインターみたいな感じですね。出口はあるようですが、入り口があるかどうか、まあ、入り口もあるでしょうね、多分ね。出口があるんだったら、来たからしつこいぐらい看板があれです、ね、看板がうるさいですね、ちょっとね。和歌山南のスマートインター、スマートインターなのに和歌山インターよりも看板が行さんある。はい、和歌山南スマートインター出口、入口もありそうですね、これね。和歌山南のスマートインター出口、おそらくこれも入り口です。和歌山南のスマートインター降りたら何があるのってなると、和歌山東高校がすぐ目の前にあるのか。で、あの学校は何やろ、親愛っていう女子校かなんかかな。山の上、右の上に見えてるやつ、和歌山親愛女子短大って書いてます。スマートインターからそれらのところに行くかな。まあ学生は運転、高速道路運転して通学しないよね、別にね。33分になりました。ちょっと目印何でもないところで読み上げて申し訳ない。スマートインターの時に読まないかんかったもんです。まあ、今33分やから、スマートインター通った時2分前やったら31分みたいな、そんな使い方してください。思いついた時というか、気がついた時しか言いませんので、要所要所でね、だからインターとか出口とかジャンクションのたんびに読み上げたらいいじゃないって思うんですけどね、他のことも言わないかんかったり、なんか雑談でいらんこと言うてたりとかね、結局言いそびれるんですよ。
海南東3キロ、海南6キロ、白浜76キロです。海南市、海南市じゃないわ、海南市にも入ったか、今海南市入りました。海南東やったかな、出口が東ですね。白浜方面行き 97.5 キロポスト、現在時刻7時36分になりました。まもなく海南東出口、海南東出口出られて信号1個2個目が突き当たりなのかな、それを右に曲がると国道42号線かな、左に曲がるとね、ちょっと山の方行って、行けば行くほど狭くなるみたいな、そんな感じだったと思います。海南東出口。入り口は反対方向しかないんかな。海南東出口。ここも、これ止めてええとこなんかな。故障車以外ダメって書いてるよね。全部故障してるのか、これ。パッションもしてるやんか。パッションはパーキングでしろよ、ほんま。故障車以外止めたらあかんって言うんやったら警察もちょっと取り締まりなさいよみたいなね。東を越えますとすぐに海南インターがあるみたいですね。インターかな、出口かな、どっちやろ。100キロ地点ぐらいになるかな、これおそらく。このキロポストを刻んでんの松原から、吹田からか、吹田から100キロやな、吹田から数えてんのこれ、松原じゃなくて吹田からと書いてましたね。はい、7時38分海南出口、入り口もありそうですね。海南インターですね。海南インターの今度入り口です。これ修正しないかんね。これ吹田から100キロですね。松原から100キロやったらそりゃ遠いわな。100キロもないわ、いくらなんでも。藤代トンネル2140メーター。
松原からは100キロないかもしれんけど、吹田まで100キロで行けるのみたいな、逆に思うわ。今まで私があの松原から何キロみたいな勘違いしてたくらいやのに、それ吹田って言われたらええっていう感じしますけどね。近畿道全域やからね。そうなの、佐賀。100キロかなって勘違いしてもいいぐらい、あのもう松原も十分遠いんですけどね。さすがに100キロはないか。こっから白浜までがもう70キロぐらいしかないんやから、そらそうか。松原行くより白浜の方が遠いよね。どうでしょう、この海南のあたりからちょうど中間地点ぐらいなんかな。まあいいや。次はこれなんて読むやろ、下津出口でいいかな。
白浜の方まで、ね、ずっとトンネル多いですよね。トンネルは多いですが、制限速度ずっと80キロやったと思います。100キロにはならへんね、多分ね。でも、もう少し行ったら一車線になったかな、一回上り坂みたいになって有田越えて、広川とかそんなんやったっけ。広川なんかあったっけ。広川なんかね、九州の方 の、 熊本とか、あの辺とこっちになってるんですよね、頭の中で。福岡県の、 久留米とか越えて熊本に行くまでの間の、なんかあの辺と景色が似てんのかな。はい、ハンワード下り線有田インター間もなくです。有田川、有田川言いにくいので2回言いました。別に大事ではございません。目的地まで5km です。令和元年2019年12月22日日曜日7時46分、左方向高速道路出口です。その先料金所です。有田南インターでは出られませんと書いてますね。撮影時間52分か。まあ逆に言ったら52分で来たんか、岸和田来たから。まもなく左方向高速道路出口です。キロポスト読もうかと思うけども売ってないね、キロポストね。着いたから何キロかわからなくなったやんか。 109.9 着いたから 109.9 キロ地点でした。すみません、有田インターです。有田インター降りて道なり帰って間もなく斜め右方向です。白浜方向かな。はい、有田インターました。もうそろそろ動画切らせていただきますので、国道42号線に出ます。湯浅と書いてありましたね。湯浅醤油、お醤油が有名なところです。まあまあちょっとグダグダな動画で申し訳ないんですが、毎度毎度チャンネル登録の方と、もしよろしければいいねボタンお願いいたします。1時間にわたる長い動画です。ご視聴ありがとうございました。なかなか42号出ないね。出口を出てからが長いね。もうすでに42号始まってんのかな。これ始まってない。まだここ半和道です。もうすぐ42号に降りていく感じですね。せっかくやからちょっとだけお見せしようか。もう動画切りたいのは切りたいけれども、有料道路終点 500m 先に料金証っていうか、ね、出てる時点でもいいやろ。それはリーダー出口の終点です。半和道の出口もっと先です。はい、国道42号、田辺まで64、湯浅まで3キロとなっております。この対面通行で片側2車線やったらいいんやけど1車線なんですよね。これを右手なんですよね、お客さんが。
で右手で U ターンするような感じで道路から左バックで入らないかとかが嫌やな、トレーラーで。この朝でこれぐらい交通量おらんからいいけど、いやいやわ、久しぶりやったからどうやったか忘れたね。あのお客さん、すごい釣り具の餌屋さんにしてはでかいとこやったな、今左のやつね。どこでも儲かるんやろか、あんなでかいとこ。ちょっとこのレトロな感じで、線路も単線かな、これね。はい、まあいいや、もうそろそろや。ご視聴ありがとうございました。そろそろ切ります。失礼します。